まずはじめに皆さんと使徒信条を聖唱します。使徒信条。我は天地の作り主、全能の父なる神を信ず。我はその一人子、我らの主イエス・キリストを信ず。主は聖霊によりて宿り、乙女マリアより生まれ、ポンテオ・ピラトのもとに苦しみを受け、十字架につけられ、死にて葬られ、黄泉に下り、三日目に死人のうちよりよみがえり、天に昇り、全能の父なる神の右に座したまえり、賢いり生きたりて生ける者と死ねる者とを裁きたまわん。我は聖霊を信ず、聖なる行動の教会、生との交わり、罪の許し、体のよみがえり、常しえの命を信ず。アーメン。それでは皆さんと共に賛美の時を持ちたいと思います。立ち上がれる方は共に立ち上がり賛美をいたしましょう。皆さんおはようございます。カナダのバンクーバーから来た短期宣教チームです。共に主を賛美できることを感謝して喜びを持って賛美していきましょう。どんな時でも私は賛美を決してやめることない。それはあなたが私を愛してることしてるから。どんな場所でも私は賛美を決してやめることない。それはあなたが私と一緒にいて守ってるから。今もあなたが一番必要、すべてを満たしてくれるお方。賛美は永遠に、賛美は永遠に、賛美は永遠に、賛美は永遠にあなたに。賛美は永遠に、賛
美は永遠に賛美は永遠にあなたに賛美は永遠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 にあなたに賛美は永遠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 にあなたに今もあなたが一番必要すべてを満たしてくれるお方恵みに応え目を上げ歌う賛美をやめることはないいつもいつまでも神様に大きな拍手を捧げてみましょう。主と共に歩む主と共に歩むその楽しさよ主の踏みたまいし港をたどり一足主にすがりて絶えず絶えず我は進ま赤子に等しきか弱き我ではただ主にすがりて命に歩まいとわしいとはし主にすがりて絶えず絶えず我は進ま花咲く野原も花咲く野原も地に潜む谷も導かれるまま主と共に行かいとわしいとはし主にすがりて絶えず絶えず我は進む一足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 
ただあなただけしたい求めます。イエス愛します。イエス愛します。愛します。心注ぎただあなただけしたい求めます。あふれるあふれるあふれるあなたを慕う想いみそばに引き寄せて主よしたい求めますイエス愛しますイエス愛します愛します心注ぎただあなただけしたい求めますあふれるあふれるあふれるあなたを慕う想いみそばに引き寄せて主よしたい求めますあふれるあふれるあふれるあなたを慕う想いみそばに引き寄せて主よしたい求めます声だけで歌っていきましょうあふれるあふれるあふれるあなたを慕う想いみそばに引き寄せて主よしたい求めます皆さんご着席くださいそれではお祈りを捧げます。ハレルヤ天の父なる神様、今日ここに神の家族と集い、共に礼拝を捧げられることを心より感謝いたします。神様、今日は特にカナダの方たちを迎えて、また多くの国や地域を越えて一つところに集まりました。それは何よりも神様、あなたが唯一であり、私たちに命を与えてくださり、私たちを創造してくださった神であるからです。そのことを私たちは信じてここに一つに集まっております。どうぞお一人お一人のその小さな祈り、そして願いであるかもしれませんけれども、どうぞ主よ私たちの祈りを聞いてください。また私たちの日々の歩みをどうぞ神様確かなものとしてください。私たちは食事をするのと同じように主の御言葉、聖書の御言葉を学び続ける必要があります。どうぞ私たちは毎週日曜日礼拝に集い、そして主の御言葉を聞いて、その御言葉を信じて受け取り、勇気を持って歩むことができるようにしてください。どうぞ主よ、この礼拝で田島牧師が主の御言葉を取り次ぎます。その御言葉を私たちは真実と受け止めて、そして従って歩めるものと変えてください。
この礼拝が最初から最後まで主の祝福で満たしてください。この祈りを主イエスキリストの皆を通してお祈りいたします。アーメン。それでは皆さんと実会を斉唱します。実会。私はあなたをエジプトの地、奴隷の家から導き出したあなたの神、主である。あなたには私以外に他の神があってはならない。あなたは自分のために偶像を作ってはならない。上の天にあるものでも、下の地にあるものでも、地の下の水の中にあるものでも、いかなる形をも作ってはならない。それらを拝んではならない。それらに仕えてはならない。あなたの神、主である私は妬みの神。私を憎む者には父の咎を子に報い、3代4代にまで及ぼし、私を愛し、私の命令を守る者には恵みを1000代にまで施すからである。あなたはあなたの神、主の名をみだりに口にしてはならない。主は主の名をみだりに口にする者を罰せずには置かない。安息日を覚えて、これを聖なるものとせよ。6日間働いて、あなたのすべての仕事をせよ。7日目はあなたの神、主の安息である。あなたはいかなる仕事もしてはならない。あなたもあなたの息子や娘も、それにあなたの男奴隷や女奴隷、家畜、またあなたの町神の中にいる寄留者も、それは主が6日間で天と地と海、またそれらの中のすべてのものを作り、7日目に休んだからである。それゆえ主は安息日を祝福し、これを聖なるものとした。あなたの父と母を敬え。あなたの神、主が与えようとしているその土地で、あなたの日々が長く続くようにするためである。殺してはならない。姦淫してはならない。盗んではならない。あなたの隣人について偽りの証言をしてはならない。あなたの隣人の家を欲してはならない。あなたの隣人の妻、男奴隷、女奴隷、牛、ロバすべてあなたの隣人のものを欲してはならない。続いて証の時を持ちたいと思います。ジョン・ジン兄弟お願いいたします。Hello. 皆さん、こんにちは。Hi, everybody. So today I'll give my testimony. It's going to be in English, so I think the translation will be on the walls. So my name is John, and I guess some of you have met me already, but some of you were wondering, why do you go to a Japanese church if you're fully Chinese? So to give a bit of background, my parents are both Chinese and they grew up and met in China, but they later moved to Japan for work and lived there for like 15 years. And during that time, my older brother was born. It was in Saitama. And then eventually they moved to Ottawa, Canada, and then that's where I was born. And then I don't remember Ottawa at all, actually, though, because they instantly moved to Vancouver, and that's where I got connected to VJGC, Vancouver Japanese Gospel Church. I'll just translate. Oh, I guess I was wrong. There's すみま nothing. せん、 wrong. 日本語で、通訳します。 Okay, I'll start from the beginning again. Okay, my name is John. 私の名前はジョンです。To give a bit of background, my parents are both Chinese. They grew up there and they met in China. 私の両親ですが、どっちも中国人で、中国で出会ってそこで結婚しました。And so after that, they moved to Japan and they worked there for about 15 years. で、その後に日本に引っ越して、そこで15年間日本で働きました。 And that's where my older brother was born. で、そこで私の兄が生まれました。 And then after that, they moved to Ottawa and then they had me. And then instantly they moved to Vancouver and that's where we got connected to VJGC. で、その後に家族はカナダに移動して、そこで私が生まれて、今の教会のバンクーバー日系人福音教会にそこから通っています。
So, by the grace of God, my father and my mother, they got baptized and they found the Lord at VJGC. で主の恵みによって私の両親はこのバンクーバーの教会で神様の愛に出会い、そしてそこで洗礼を受けました。However, despite growing up in a church and hearing the gospel from a very young age, my heart was very far from the Lord. しかし残念ながら私は教会で育ったのにもかかわらず、私の心は神様から離れていました。I was very influenced by the world, and as I entered high school, my desire for acceptance and validation from others began to define my life. この世の中のさまざまな誘惑に私は会い、そして私がいろんな人から評価されたいと思い、そこに私の気持ちが行きました。And so I even hate to bring this up or to even think about it, but that pursuit led me to a lot of sinful choices like, abusing nicotine, narcotics, even things like stealing and drug dealing and things like that. でその結果、私は友達の影響に影響されて、そしていろんな罪深いものに巻き込まれてしまいました。And so, looking back, I'm very glad that the Lord has protected me from countless situations that could have gone a lot worse. で今から振り返ってみると、神様がそれ以上もっと深い罪から守ってくれたことに感謝しています。And so, towards the tail end of high school, that's when COVID happened. And so, restrictions happened, and that's where my reckless behavior hit its peak. でコロナ禍の時に、一番私の罪深い人生が一番ピークでした。And at the time when I wasn't allowed to see my friends anymore, I thought that was a very bad thing. But instead, it was actually a very good thing because I was separated from the friends that had been a bad influence. でしかしコロナ禍の時に友達と会うこともできなかったので、私はその時寂しかったのですが、それは神様の守りでもあって、私が友達から悪い影響がなかったのです。And so in isolation, though, I didn't turn to God, but rather the influences and the desire to be accepted and the things that I did for that had become addictions and strongholds in my life. でコロナの時に、一人になる時に、その時に神様に目が向けばよかったのですが、私のそれまで犯してきた罪が依存となってしまい、その時自分でそれをやってしまいました。And so it was that time I graduated and I left for my first year of university. その時に高校を卒業して大学1年生になりました。Kind of thought I would get a new beginning, so I started making new friends. Even though they weren't as lawless as my high school friends, they were still very secular. で新しい学校に行ったので、新しく振り返ってみようと思ったんですが、また悪い友達に巻き込まれてしまいました。And so they would seek fulfillment through things like partying, sexual immorality, and even like academic achievement. でそこでこの世の中のものに価値を置くっていうことにこの友達はみんなやっていたので、私もそこに影響されていました。 And so once again, because I'm very influenced by the people around me, I was affected. But I still called myself a Christian, but my life didn't reflect God's word at all. その時私はクリスチャンと言いながら自分の人生は全くクリスチャンとは反対のような生き方でした。However, during that time, God faithfully preserved one very important friendship. しかしその時神様は私にすごく大事な友人関係を与えてくれました。 We regularly read scripture together, we would call, we'd pray together, and we would just have conversations about faith in general. その時にその友達といつも電話したり連絡したり、そして神様について話したり祈ったり、そういう深い関係を作り上げることができました。 Reflecting on it now, you can see how God was working and softening my heart before I had fully surrendered to Him. でその時から、今から考えれば、その時から神様はその友人を通して私の心を柔らかくし、そして神様の愛を日々体験できるようにしてくれたことかなというふうに思います。 And then so in my second year, I actually transferred back to Vancouver's campus. So I was able to regularly attend VJGC again. で大学1年生はちょっとバンクーバーから離れたところで学んでいましたが、2年生だったらバンクーバーに戻ることになったので、もう一度この教会の生活に戻ることになりました。 So, again, like I'm very stubborn, just like I guess you could say the Israelites. I still didn't fully surrender to God.
でしかし私はイスラエル人の民のようにすごく頑固な性格なので、まだこう神様にこう前進することはなかなかできなかったのです。I was, doing the same things I had done, even though I was physically present at church, going every week, serving. What was I? I was living for my own self. 体自体は教会に通っていましたし、自分は外ではクリスチャンとは言ってたんですけど、私の心は神様からは遠かったのです。Again, it's weird how things work. At the same time, coincidentally, my mom was diagnosed with cancer. しかしちょうどその時に私の母ががんに巻き込まれました。Praise the Lord that she's delivered from that right now. しかしがんから完全に癒されたことは今の感謝です。But at the time, instead of processing this news in a very healthy way, I escaped into the same things I always had, and it got a lot worse. しかし母ががんになったことによって私はちょっと落ち込んでしまい、そして前のこう罪の何かのこう満たしを求めてしまいました。I was very young at the time, 19 to 20 years old. I'm still very young now, but every day I would wake up and I'd feel the same thing, this emptiness. で毎朝私は起きて、そしてこの虚しい心を体験しました。I'd wake up late for school because I slept doing something stupid. 夜変なこと、悪いことしているので朝はあんまり起きれず、そして学校に遅刻したり。And then if I decided to go to school, I was overwhelmed because I was very behind. で学校にやっと着いたらみんなからすごい遅れてるので、そこでちょっと焦ってきたり。And then, anytime I had free time, I would chase temporary satisfaction through worldly things. で少しでも自由時間があれば、それは自分の虚しい心を満たすためにこの世のものを埋めようとしたり。And then I would kind of chase that brief fleshly gratification. そしてこの一瞬のこの一時的な満たしをこう求めてしまったり。And then that feeling would disappear, so then I would distract myself with work or something else. で常にこのサイクル、この世の中で歩むサイクルに巻き込まれてしまいました。And so while that cycle was happening over and over again, I started working at this remote job. でこれがこう続く中で私はオンラインの仕事を始めるようになりました。No, not online. So it was a remote job where I had to drive like 12 hours every other week. オンラインの仕事ではなく、ちょっと12時間運転して違うこうところで働くことになりました。Yeah. So that site though was very isolated from everything. でその仕事する場所がもう本当に田舎のところで周りに何もない場所でした。It was like there wasn't even a town. It was like 5 buildings. I think there was like 50 people in a radius of like 50 miles. で町でもなく、もう100キロぐらいの間でもう50人ぐらいしか住んでないようなすごく田舎でした。So, I was very isolated. There were no friends to impress. There was no parties to distract myself with. None of the things that I had turned to in the past was available anymore. でその時に私は本当に、ある意味孤独を感じたんですね。周りに友達もいなく、で何もすることもなく、で今まで自分が一時的な幸せを求めていたそのものもなかったので、ちょっと絶望しました。It was as if God had removed me from every substitute that I had been chasing and quietly asked me, why haven't you chosen me yet? しかしその時にすごく示された言葉は、神様が私をあえてその荒野の中に置いて、で神様が私になぜまだ私の方に振り向かないのかと、聞いてくれたように感じました。For the first time, I was like, okay, I'd give God a chance. でその時に生まれて初めて神様に自分の心を向けることを決めてみました。And I'd realized that if I wanted peace, fulfillment, purpose, all the fruit of the Spirit, that wasn't going to come from myself, from people, or from the world, but it was only going to come through Christ. でその時に気づかされたのが、この平安とか喜びとか愛、この御霊の実を体験するためには、この世の中を求めるのではなく、神様を求めなければならないということに気づかされました。And so I began reading His Word every day, praying every day, earnestly. その時から毎日御言葉を読み、そこから神様の言葉を聞き取ろうと願いました。And I started to do weekly Bible studies with Yuya as well. でその時に一緒にゆうやと毎週のようにバイブルスタディをするようになりました。And so as I spent more time with the Lord, He started to change my heart. でここで神様の御言葉に歩む中で、少しずつ神様が私の固い心を柔らかくしてくれました。
As I kept turning toward him instead of the other stuff, he gradually loosened the grip of the various addictions and strongholds that dictated my life beforehand. 私がこの世の中の誘惑から離れて神様に向くときに、神様が私の心を少しずつ変えてくれました。For the power that I thought they held was actually gone now because of Christ. で、神様の力によって私の誘惑から完全に救われました。And so from that point on, I started to make this decision to walk by the Spirit and to live my life for the Lord. で、その時から私は御霊によって歩むという決心をして、自分は神様のために自分の人生を歩むという決心をしました。I'm sure some of you guys know this, but once you make that decision, it doesn't mean life becomes easy. で、皆さんもおそらくこれを知っていると思いますが、神様に献身するとき、人生が楽になるわけではありません。Every day is still a battle to deny myself, to carry my cross, and to fight against my sinful nature. その後も人生はいろんな大変な嵐がやってきますし、いろんな問題がやってきますが、しかしその中で神様が一緒にいてくださる。But through every season, God has proven himself faithful, and he's never abandoned me, nor will he ever abandon me. なので、皆さんに覚えてほしいことは、もし皆さんが今そのような嵐の中にいるとするならば、神様は絶対にあなたのことを見捨てないということを覚えてほしいと思います。Yeah, I want to end this off with something that I held very deeply in my walk of faith. で、最後に私がすごく心の中に、残っていたことを皆さんと分かち合いたいと思います。I think growing up at a church, I've always been taught to think about the gift of God as eternal salvation, right? で、教会で育つ中で、この神様の賜物、神様のギフトっていうのは、こう私たちが天国に行くっていうものをずっと思っていました。And of course, that is an amazing gift, and that's only through grace that we are saved. で、もちろんそれはそうです。私たちが神様の救いによって天国に行けることは神様からの素晴らしい恵みであります。But one thing that I want to share is that it's very important to cherish the Holy Spirit. しかし私がすごく思わされたことは、この聖霊をすごく大切にするということです。It says in Acts and various times where Jesus is like, wait for the Father to give this gift to you, right? It's a present. 使徒の働きの中でイエス様が天に昇る前に、私の父があなた方に与えるこの賜物を待ってというふうに何回も書いてあります。It's through the Holy Spirit that you're adopted into His family, that you're empowered to do His work, and that you can experience the true purpose of why He created you. つまりこの聖霊の賜物によって私たちが力を与えられて、そして神様の御心のようにこの人生を歩むことができるということです。I'm going to share this verse, Galatians 5:22 to 25. 最後にガラティア人への手紙の5章22節から25節を読みたいと思います。But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. Those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh along with its passions and desires. Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. しかし、御霊の実は愛、喜び、平安、寛容、親切、善意、誠実、柔和、自制です。このようなものに反対する律法はありません。キリストイエスによってイエスにつく者は自分の肉を情欲や欲望とともに十字架につけたのです。私たちは御霊によって生きているのなら、御霊によって進むものではありませんか。 Thank you. 聞いてくれてありがとうございます。それでは皆さんと年間目標聖句を斉唱します。3、はい。我が魂よ、主を褒めたたえよ。主がよくしてくださったことを何一つ忘れるな。続いて主の祈りを斉唱します。主の祈り。天に増します我らの父よ。願わくは皆をあがめさせたまえ。御国を来たらせたまえ。御心の天になるごとく地にもなさせたまえ。我らの日曜の糧を
今日も与えたまえ。我らに罪を犯す者を我らが許すごとく、我らの罪をも許したまえ。我らを試みに合わせず、悪より救い癒したまえ。国と力と栄とは限りなく汝のものなればなり。アーメン。御言葉を読んでまいりたいと思います。聖書箇所は出エジプト記の20章の18節から26節です。出エジプト記の20章の18節から26節までです。それでは私が偶数の説を読みますので、皆さんは奇数の説を交互に読んでまいります。また自分の国の聖書、英語でも中国語でも韓国語でも、まず自分の国の聖書で読むことはすごく良いことだと思いますので、もし自分の国の聖書で開けるんでしたら、自分の国の聖書で読んでください。それでは出エジプト記の20章の18節から26節です。民は皆雷鳴、稲妻、角笛の音、煙る山のを目の前にしていた。民は見て身震いし、遠く離れて立っていた。彼らはモーセに言った。あなたが私たちに語ってください。私たちは聞き従います。しかし神が私たちにお語りになりませんように、さもないと私たちは死んでしまいます。それでモーセは民に言った。恐れることはありません。神が来られたのはあなた方を試みるためです。これはあなた方が罪に陥らないよう、神への恐れがあなた方に生じるためです。民は遠く離れて立ち、モーセは神がおられる国墳に近づいていった。主はモーセに言われた。あなたはイスラエルの子らにこう言わなければならない。あなた方自身、私が天からあなた方に語ったのを見た。あなた方は私と並べて銀の神々を作ってはならない。また人のために金の神々も作ってはならない。あなたは私のために土の祭壇を作りなさい。その上にあなたの全焼の捧げ物と交わりの生贄として羊と牛を捧げなさい。私が自分の名を覚えられるようにするすべての場所で、私はあなたに臨み、あなたを祝福す。あなたが私のために石で祭壇を作るなら、切り石で刻んではならない。それにのみを当てることで、それを犯すことになるからである。私はあなたの祭壇に階段で登るようにしてはならない。その上であなたの裸があらわにならないようにするためである。そこまでにいたします。神様はこのモーセに実戒を与えました。これがいわばですね、この私たちの人間のあらゆる規範の大事な部分を教えます。人間はですね、本来はそんな規範いらないんです。なぜですか？神様がたった一言だけ言ってたんです。世界を創造した時にたった一言、それは善悪の知識の木の実を食べてはいけない。これ誰でも覚えられますね。誰でもできるはずのことができなかった。で、そこからですね、人間はあらゆる問題を抱えました。だからもう一度人間としてふさわしい生き方を神様教えてくれたのが、これが実戒です。これはイスラエルだけじゃなくて、今の私たちにもとても大切な戒めなんですね。私たちの教会では毎週これを聖書している。
ね、なんかね、もうなんでこんなことを毎週やるんですか、長いじゃないですかと、礼拝長くなっちゃうっていつも言われます。でもですね、私もずっとやってきたんです。長いなって感じることもあります。でも実会を通して私はいろんなことを学び、いろんなことを経験し、そして実会がやっぱり正しい生き方だなと本当にこう思うんです。そして神様はこれをですね、山のところからですね、民に語るんですね。で、語るその様子をですね、このように書いてあります。それが18節。民は皆雷鳴、稲妻、角笛の音、煙る山の目の前にしていた。おそらくですね、熊本地震どころじゃないと思うんですよ。皆さんね、この熊本地震もこの回もね、いろいろとニュースが入ってきます。そして私もですね、その1週間前に熊本にいたからなおさらですよ。本当に身近なこと。そして私のその、ね、訪問した2人の牧師はですね、今もう熊本の震災の支援に回ってるんです。で、彼らから入ってくる報告はやっぱり大変だな。また10年前のその恐怖みたいなものが、疲れというか、本当にいろんなものがよみがえってくるんです。でもこれどうですか。それよりもはるかにもう怖くて自分たち死んじゃうんじゃないかと思うぐらい、神様がもう間近にいる。目に見えない神様が本当に私たちの目の前に来たときに、私たちはですね、ただ恐れおののくんです。前にもお話ししました。イエス様もこの世に来られた時にはそういう姿を見せませんでしたね。でもある山、変貌山と言われる山ですね、ここに登った時にですね、ペテロとヨハネとヤコブ3人だけ連れて山に登っていきます。その時イエス様の姿が変わった。眩しい光の姿に見えた。どんな白い衣よりも白く見えた。弟子たちはどうしましたか。慌ててですね、もうひざまずいて、そしてペテロはもうなんかこう、もうハプニングになってですね、イエス様、もうあなたのために祭壇を3つ作りますってパニックになってましたよね。私たちですね、神様の前に出るときって多分そうだと思うんですよ。今は目に見えない神様の前に出てますけども、もし神様が目に見えるような時、それは本当にこの人たちと同じです。ペテロたちと同じです。そしてその目に見える形で来られる時が来るんですね。イエス様の再臨の時です。大空をまき散らされて、そして偉大な意向を持ってイエス様が現れる時に、私たちはおそらくですね、驚き、おののき、歓喜、悲しみ、いろんな感情が混じりながらイエス様をお迎えするんだと思うんです。ぜひこのことをですね、イエス様の再臨の時という時にもちょっとこう皆さん思い描きながらいただきたいと思うんですね。じゃあ今私たちは目に見えない神様を見ているかのように歩む、恐れて歩んでいく、どうしたらいいんでしょうか。皆さんも考えましょう。さあ、このことについてもう民はですね、神が私たちに直接語りかけないでください、私たち死んじゃうかもしれないと本当に怖かったんです。でもモーセはこのように言っています。恐れることはありません。神が来られたのはあなた方を試みるためです。それはあなた方が罪に陥らないように神のへの恐れがあなた方に生じるためです。皆さんがですね、
よくこのように神様との人格的な体験、交わり、出会いというふうな言い方をします。今日の証しをしてくれたジョンコンもそうですね。神様との人格的な交わりが始まった時に、今までねやっていたこと、これでいいんだよという生き方を変えていきます。これでいいんだよという生き方ではなく、神様に従っていこう。神様に、ね、ついていく、とどまっていこう。今日ですね、皆さんのこの T シャツですね、アバイドって聞いたことない英語のスペルだったんで調べました。従うとか、忍耐するとか、とどまるとか、そういう意味があるんですね。ああ、そういう意味かとですね、思いながらですね、まさに私たちはそうです。アバイドしていきましょう。神様に人格的に出会いながら、神様に従っていくんです。でもこれ見てください。この出エジプトの神、イスラエルの民、このような神様の非常に強い臨在を見ていながら、ね、そしてモーセは罪を陥らないように神様は現れてくださったよと言っておられるにもかかわらず、ね、またこのようにも言ってますね。あなた方は私と並べて金の神々を作ってはならない。また自分のために金の神々も作ってはならないとおっしゃってますよね。でもこのすぐ直後に金の神々を作るじゃないですか。人間ってそういうもんなんです。聞いて、はあはあ、分かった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 。だけど全然その通りじゃない。これが人間の性質です。私たち一人一人の性質です。聖書を何度読んでも、分かった分かった、そうねそうね、でもその通りに生きられない。神様がこれだけ語らっているのに、これほど私たちに示されても、ああそうね、これが私たちの大きな問題です。ですからぜひこのことを覚えてください。今日の中心的な聖句はこのことです。これはあなた方が罪を犯さないよう神への恐れがあなた方に生じるためです。罪を犯さないように神への恐れが生じる。このことをよく私たちこれからも大事にしていただきたいと思うんです。私たちに神への恐れがなくなっているならば、簡単に罪に陥ってしまうんです。聖書にはこのように書いてありますね。箴言の1章の7節。箴言の1章7節。ぜひ聖書を開いて一緒に読んでいきたいと思います。箴言の1章の7節。それでは一緒に読みましょう。3、はい。主を恐れることは知識の始め、愚か者は知恵と訓戒を蔑む。主を恐れることは知識の始めなんだ。私たちはですね、もう分かってる、聞いてる、わあ大丈夫。これは知識ではない。知識が生かされない。むしろ愚か者は何ですか？知恵と訓戒を蔑む。ですから毎週10回ねって長いなって私もそういう思った時期ありますよ。思った時期こそ本当にこの知恵と訓戒を蔑んでいる時期です。世の中の方がいいんじゃないか、世の中のように、ね、何か、ね、成功した方がいいんじゃないか、そういうふうに礼拝するよりも何か違うことした方がいいんじゃないか、
そういうふうに価値を、違うところに価値を求めるときに、主を恐れることよりも何か違うものを求めるときに蔑んでいくんですね。もうね、そういうのって私もよくあります。中学生の時にですね、1年生の時ですかね、学級委員をしていたんです。で、学級委員をしている時にですね、副学級委員とともにですね、3年生を送る会の会議に出たんです。3年生を送る会の会議に出ている時ですね、学校の先生がですね、3年生を送る会はこのようにやりますと。で、私はですね、もう話を聞いてるんですよ、一生懸命。でもですね、副学級委員長がですね、ノート取ってるから任せればいいやみたいな気持ちでですね、もうこう聞いてるだけ。そしたらですね、山荘会のですね、そのやっている先生がですね、私だけ呼びつけてですね、あなたなんて言うんだと、田島って言います。お、田島、今この会議でやってることをちゃんと覚えてるか。あなた何もノートを取ってないけどもちゃんと覚えてるかって、こういうね、私が呼び出されたわけです。そしてですね、はいって、ね、そこそこ自信あったんですよ。そこそこ自信あったからはいって言ったんです。じゃあ間違ってたらビンタするぞと。でそれでですね、もうみんなのいる前でですね、3回ぐらいビンタされました。もうこの先生は絶対この人と一緒にやりたくないと思うぐらいね、嫌な思い出ですね。でもその時にやっぱりこうなんていうの、恐れというんですか、すごくそういうのを感じて、いい加減に聞いていた自分は悪かったなってやっぱり思いましたね。ところがですね、なんとその先生がですね、2年の時の担任になったんですよ。もう本当にですね、その頃は何もなかったですけどね。でもやっぱりね、そういう緊張感っていうのもすごく大事です。神様の前にね、緊張ね、恐れる緊張っていうのはね、本来はないですよ。愛のお方です。でもやはりどこか私たちはきちんと聖書の言葉に向き合っていく、お話を聞く、そしてそれを大事にする。それが主を恐れることが知識の始めなんではないでしょうか。伝道者の書の12章の13節にはこのように書いてあります。伝道者の書の12章の13節、一緒に読みましょう。3、はい。結局のところ、もうすべてが聞かされていることだ。神を恐れよ、神の命令を守れ、これが人間にとってすべてである。神を恐れよ、神の命令を守れ、これが人間にとってすべてである。もうこの伝道者の書はですね、何をしたらいいんだろうか、この虚しい人生をどのように生きたらいいんだろうか、空の空から始まって、この空の空はどうやったら私たちを解放してくれるのか、それは結局のこと、もうすでに聞かされている。そうですね、何度も聖書は主を恐れなさい、それが人間にとって全てだというんです。別の聖書の訳は本文だ、これがもう人間として必ず当然生きるべき道なんだ。でも私たちは残念なことに神を恐れずですね、歩んでしまうんですよ。これが人間の大きな問題です。神を恐れないで生きる。その先には2つ。一つは虚しい生き方をする。または死に直面するということです。死というのはただ単に命がなくなるだけじゃないんです。自分の価値がない生き方をするということです。ですから私はですね、皆さんに願うことは、神を恐れて神に立ち返りましょうよ。これは皆さんだけじゃなくて、皆さんの家族の上にも、皆さんがこれから出会う人に対してもそう願うんです。神に立ち返りましょう。
そのままでは2つのことが必ず起こりますよ。空の空が起こるんです。だからすべてのことを、いろんなことを結論から言うと、神を恐れなさい、神の命令を守りなさい、虚しさから取り除かれるために。2つ目は、神を信じてイエス・キリストを通して命を得なさい。この命というのはただ単に肉体の命の問題ではないんです。あなたの人生の中にいつも神の恵みで満たされる命です。神様はもともと恵みを持って私たちを作られたんじゃないですか。その神様が与えようとしている命を私たちは遮ってしまったんです。そういう意味でですね、ぜひこの命を得て歩んでいけるように祈っていきたいと思いますね。さあ皆さん、じゃあ神を恐れるということはどういうことでしょうか。神を恐れて生きるということはどういうことでしょうかね。まず大事にするのは、目に見えない神が私たちを見ておられるという、その見ておられるのは完全に見ておられるということです。それはですね、2つの局面ありますよ。それは安心でもあります。そうですね、神様は私のことを知っておられる。どんな人も私のことを注目してくれなくても、私のことをしっかり見てくれてる。どんな危険をも神様は私を守ってくださる。どんなに私が苦難の時も私と共にいてくださる。これは安心ですね。聖霊の実は愛、喜び、平安というように、神様がの中にある恵みの中にいるんですね。神様は私たちを見ておられる。でももう一つは、私たちの悪い行いも、悪い言葉も、悪い考えも知っておられる。そこには非常に厳しさがあります。それをですね、いや大丈夫だよ、平気だよ、これぐらいだ、みんなやってるよ、みんな基準に合わせてしまうんです。人間基準に合わせてしまうんです。さあどうでしょう。その先にあるものは神の恵みからずれていくんですね。たとえそれがクリスチャンであってもですよ。そういう意味ではですね、神が共におられる、見ておられる、そういう中で私たちの心、言葉、行い一つ一つをいつも意識して歩んでいただきたいと思うんですね。サビチームいいですか。まずそこが本当に大事なところです。神は全能なお方、そして神様はどんなことをも見ておられ、私の心さえも見ておられる。そんなことをしっかりと私たちは神様ってどんなお方ですか。愛に満ちているけども、でも罪に対しては厳しいお方なんです。だからイエス様を十字架にかけたんじゃないですか。罪を見逃すことができない。私たちはそれほどに許されていてもなお罪に対して妥協してしまうんです。自分基準になってしまうんです。だから私たちはですね、自分自身を吟味しなくてはいけません。神を恐れるということは自分自身を吟味するんです。こういう私がですね言うとですね、一番自分に甘い私ですから
本当に何でしょう、説得力がない私を教えてくれた牧師はですね、谷口牧師はですね、あのねと声かけた瞬間ですね、みんなビクッ、何言われるかな、何を注意されるかな、それはですね、谷口牧師が自分に厳格な人だったんです。本当に私もですね、あのねって言われた瞬間に何かあるな。中学の2年生の時にですね、みのるくんバスケ部やめましょう、あなたの膝はもう壊れてるからやめましょう、逆らえないっていう感じですね本当に。でも愛に満ちてるんですよ。でも厳しさもありました。でも私はそのようにはなれない。でも自分自身はいつも点検しようと思ってます。自分に甘くなってはいけない。だからいつも私はなるべく人前に出て、なるべく自分に甘えないようにしようと思ってますね。もしかしたら一人でいることが自分に甘くなるかもしれません。また逆にみんなと一緒にいて、みんなで妥協することで自分を甘くするかもしれません。それは皆さん一人一人自分がどんな時に自分を点検しているだろうか、そんなことをよくよく考えていただきたいと思うんです。罪に陥らないためには何度も言います、神への恐れが必要です。私たちは許されて恵みの中に入っていても、なお罪は私たちを引き下ろそうと、敵なるもの、私たちを訴えるもの、サタンは私たちを引き下ろそうと、ペテロの手紙に言えば食い尽くすものを探し求めているって言ってるんです。クリスチャンだからもう大丈夫なんていうのは一つもありません。いいですか。だから神への恐れをいつもしっかり持っていなければなりません。そういう意味で私たち自分自身を点検し、いつも神様がおられるその中に歩んでまいりましょう。お祈りいたします。天の地なる神様、私たちは罪に弱いものです。アダム以来罪に負けた敗北者です。しかしイエス・キリストを通して私たちは罪の解放を受けました。今もなお罪は私たちに迫ってきます。そのままでいいんだよ、これくらい大丈夫だよ、もっといいものがあるよ、さまざまな私たちに心に迫ってきます。主よ、どうぞあなたの言葉にしっかりとどまれるように、あなたの基準に私たちが合わせられるように、イエス・キリストを通して私たちは成長できます。イエス・キリストを通して私たちは新しくされます。イエス・キリストを通して私たちはもっと強くなれるんです。そのことを信じます。祈り求めます。どうかイエス様は私のうちに働いて新しくしてくださいますように。妥協の人生ではなく、神と共に生きるためにもっと義なる道を歩んでいけるように、主よ、私たちを作り変えてください。私の心をまず刷新してくださいますように。あなたで満たされ、あなたと共に生きる喜びを与えられ、義に生きる満たしを与えてくださいますようにお願いいたします。ここに集う一人一人が神を恐れて歩むことができるように、神を見上げ、どんなお方であるか、私たちを愛しているとともに
罪に対しては厳格なお方であることを覚えて、私たちは神と共に歩む道を選び取ります。主よ、どうぞ罪から遠ざけて、あなたの御言葉にある義の道へと導いてくださいますようにお願いいたします。あなたの聖霊の力を信じます。あなたの素晴らしい恵みを信じます。これからもこの素晴らしいことが世界に広がることを信じて、私たちを用いてください。弱い私たちです。罪に負けて何度も倒れた私たちですが、主が私たちを新しくしてくださって、福音を伝える者として私たちを用いくださいますようにお願いいたします。今日ここに集うお一人お一人が主を恐れるとともに、主と共に生きる喜びにあふれさせてください。イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。皆さんもう一度立ち上がって共に賛美していきましょう。三翼の影に隠し、力ある御筆の中に坂幕を踏み誇れ、主と共に羽ばたく我が父よ、おなる神、静まりあなたを知る。キリストの中に、キリストの中に恋、信頼と主の力知る。坂幕を海を越え、主と共に羽ばたく我が父よ、おなる神、静まりあなたを知る。坂幕を海を越え、坂幕を海を越え、主と共に羽ばたく我が父よ、おなる神、静まりあなたを知る。静まりあなたを知る。静まりあなたを知る。
見させたまえ偉大なるその計画天が開き光が満ちシオンの上にとどまる救いの御業全地を覆い喜びの歌響かせその正義は平和を呼ぶ主の御霊が流れるその日全世界がその日全世界が主の皆高く掲げる叫べ炎をイエスにハレルヤ栄光とはにあれ我が神主よ我が神主よ見させたまえ偉大なるその計画天が開き光が満ちシオンの上にとどまる救いの御業救いの御業全地を覆い喜びの歌響かせその正義は平和を呼ぶ主の御霊が流れるその日全世界が主の皆高く掲げる叫べ炎をイエスにハレルヤ栄光とはにあれ王のなる主イエスに王のなる主イエスに全能なる主イエスに勝利者なる子羊に栄光とはにあれその日その日全世界が主の皆高く掲げる叫べ炎をイエスにハレルヤ栄光とはにあれその日全世界がその日全世界が主の皆高
といたします。恋願わくは主イエス・キリストの恵み、父なる神のご愛、聖霊の親しき御交わりが今よりとこしえまでも我ら一同と伴わせたまんことを。アーメン。以上をもって礼拝を閉じさせていただきます。どうぞご着席ください。